看电玩宅速配，我是主持人安娜里。因为呢，大家都知道，其实我们在十月底的时候将会有一款呢 RTS， 就是即时对战的大作即将要进行封测，就是我们的 RE8 召唤轮转。现在就让安娜我来为各位介绍一下。首先呢，为各位介绍的是我们这一次的 RE8 召唤轮转制作人菊池正一先生 Kikuchi-san。こんにちは、プロデューサーの菊池です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。好的，紧接着为大家介绍的是我们这一次 RE8 召唤轮转的角色原案五十岚孝司先生 Igarashi-san。はい、今回キャラクターの原案をさせてもらってます、アートプレイの五十嵐と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ようこそいらっしゃいました。はい。马上呢就是请两位人帮我们来介绍一下 RE8 召唤轮转这一款游戏到底是什么样的一款游戏呢。まず、はい、RE8 召唤轮转の紹介をお願いいたします。はい、ですね、このゲームは1対1で、リアルタイムで世界中のプレイヤーと戦う、リアルタイムストラテジーです。キャラクターがいろいろ出てくるんですが、そのキャラクターっていうのが古今東西のおとぎ話ですとか、昔童話ですとか、 そこにこう有名なお話から、キャラクターを取ってきます。ただそのキャラクターを、ですね、ただそのキャラクター原作通り作るんではなくて、そこまさに五十嵐さんが中心になってるんですけども、五十嵐さんが考えたですね、とても一癖も二癖も あるような、すごくファンキッシュなキャラクターとして、その設定を再構築したキャラクターがいろいろ出てきます。それがすごく面白いポイントになっています。でもなんで童話とこの RTS を導入されたんでしょうか。理由は何でしょうか。はい、ですね、もともと童話の世界っていうのはもともと数年前から考えていて、まあ、この童話の世界でどんだけ悪ふざけができるかとか、童話って結構童話って結構読んでみるとなんかツッコミどころが満載だったりするじゃないですか。なのでそのツッコミどころをもっとツッコミまくってみたりとか、その一部のところを拾ってみたりとか、その原作のその面白かった面白いというか、そのみんなが拾ってこなかったところをドッと引っ張ってきて、そのキャラクターを構築していったわけなんですけれども、そのキャラクターを使って何かをやるにあたって、制作の方とこうお話をさせてもらった時に、そのやっぱりこのカードの最初のデッキを組んだ時点で勝負が決まってしまうゲームっていうのは面白くないなというのがあったんですね。でそのやりながら、そのやっぱり戦局を見ながらその操作をして、そのやり方でやっぱりその最初の段階でも出した瞬間にもう勝ち負けレアが多いんで勝ちみたいなのではなく、それを駆使することによって勝敗を決めたいっていう思いがあったんですよ。今回のタッグを組んだ理由は菊池さんから話をしたんでしょうか。ですね、それは本当に3年近く前に、こうゲームクリエイターが集まる新年会っていうのが東京でありまして、身内の集まりだったんですけど、その時に初めてお会いしたんですね、五十嵐さんに。でその時に五十嵐さんがそのキャラクターだとか世界だとか、あとその CG だとか、あるいはそのゲームのこうイメージだとかをプロトタイプをお持ちでノートパソコンを持っていらしてて、それを見せてこうお話ししてくれたんですよ。で、これはすごく魅力的なキャラクターだし設定なので、これぜひ一緒にゲームにしませんかっていうお話ししたのがスタートです。あ、なるほど、声かけたのが。あ、そうですね、はい。でこちらとしてももともと考えてはいたんですけども、そのゲーム その最終アウトプットまでにちょっと行き着かなかったっていうのもあって、ただせっかく作ったキャラクターたちがもったいなかったっていうところもあって、そのゲームクリエイターがいっぱいいるとこだったらとりあえず誰かに引っかかるかもしれないって言って、片っ端からノートパソコンを持ってほらほら面白いでしょって言いながらプレゼンをしていた。それで酒を飲ませて酔わせた上でプレゼンをするっていう、これ結構重要なポイントなんですけど、なんとなくナンパが強いっていうか、なんかうまそうな感じがちょっとしますけどね。でそれでまあなんかこう認めてもらえたというか、目に留まっていただいてて、もうなんかせっかく考えたキャラクターたちが死なずに済んですっごい良かったです。なるほど、だから今回の RE8 召喚轮转もこう皆様にこうプレイしていただけるようになったんですよね。じゃあ最後に実機プレイのデモ、実際に対戦していただけないでしょうか。はいはい、はい、よろしくお願いします。はい、今シンデレラはバイクに乗ってこう突撃していく、かっこいい。仙杜瑞拉刚才骑着摩托车去那个突击那个塔，帅气。啊，両方スキル出した。これどうなんだろう。あ、必殺技だ。超必殺技です。两边都使出了必杀技，到底谁会获胜呢？そうなんですよ。スペシャルスキルというですね。桃太郎の四連撃、四回生きるんです。すごいダメージ与えます。オレタイム。
これが浦島太郎のスペシャルスキルなんですよ。ああ、浦島太郎。いい天気。今回いい勝負ですね。はい。ああ、なるほど。他就用那个漩涡可以把那个敌人的那个距离再拉远，就没办法让他马上就攻击到他的塔。そう、通してもらうからね。あたしが来たよ。20秒です。いい勝負でしたね。いい勝負でした。なんとかなりました。なんとか連敗はちょっと。連敗はちょっと。じゃあ最後にあの台湾のユーザーたちに一言コメントお願いします。はい。ですね。まず私からあのこのですねこのタイトル、台湾でももちろんあの日本とあのほぼほぼ同じ時期にあのサービスできるように今進めております。で、私自身あのすごく台湾 の, あのゲームユーザーの皆さんってものすごく熱い方が多くてあのゲームに対してですねで、すごくゲームのリテラシーが高い市場だというふうに捉えております。なので我々こうゲームクリエイターにしてみると、すごくチャレンジしがいのあるあるいはこう認められたらそれってすごいことだなと思ってる市場だとも思ってますのであの本気であの取り組んでまいりますのでぜひぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあ五十嵐さん。はい、ですね、まあ、今回キャラ原案ということで参画させていただいているんですけれども、まあ、いろいろまだまだアイディアもいっぱいありますしあのどんだけ変なことができるかなというところであのキャラクターも割と今回男性多いです。しかも、割と半裸な男性が多いんですけれどもっていう感じでこの今後どんなキャラクターが出てくるのかを皆さんこう楽しみに待っていてくれればなというふうに思います。最後に一つですね、すでに、公式サイトが、立ち上がっておりますしあと Facebook の、ページも、このタイトルのもの立ち上がってます。でそちらで今後あの情報をあの発信していければと思っておりますのでぜひぜひ そちらご覧ください。また、ですね、事前登録がすでに始まっておりましてその事前登録にぜひ、登録をしてみてください。ユーザーの方登録数が増えていくことに報酬が上がっていくような設計になっております。所以我们的 R18 召唤轮转呢即将会在10月23号开始封测，在我们的10月22号之前呢也欢迎大家可以上我们的官方网站呢去做登录，而且呢只要登录的人越多，听说送的角色送的这个礼物会越来越多，所以请大家可以多多支持，让所有玩家呢都可以加入我们的 R18 召唤轮转。非常谢谢今天我们的 Q 桑以及 Igarashi 桑，どうもありがとうございました。